ボールジャパンチャンピオンシップ2005。今回は男子の予選から山本久志対田中正明の対戦をご覧いただきます。実況は私石崎一樹、コメンテーターは磯本美乃さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。山本対田中ですが、本当に今勢いのある日本のエースの2人の対戦となりましたね。そうですね、やっぱりこうオールジャパン取りたい2人でしょうね。年齢的には9歳ほど違うんですけれども、はい、本当にどっちも日本頂点を狙うという位置にいると思うんですよ。そうですね、もう一個こう飛び出したいっていうところですよね、はい、まず第一ゲーム、山本プロのブレイクショットからスタートします。この試合はレース2ない9ゲーム先取り、勝者ブレイクショットクロックなしで戦われます。まずブレイクで2番と3番が入っています。取り出しは1番。山本プロは2003年にランキングトップに立って以降、本当に安定しているという感があるんですが、いかがですか。そうですね、もうやっぱり日本を代表するプレーヤーの一人になりましたし、まあ、あとはこういう大きなタイトルを取りたいとこですよね。まあ、必ず大きいタイトルの最後の方まで残っているんですけども、じゃあその大きいタイトル取ってるかというと、まだそこまでいってないんですね。そうですね、まあ、オープン戦の優勝はあるんですけどね、ジャパンオープン、オールジャパンという2つのタイトルというのはまだないですからね。まあ、当然そのクラスになりますと海外勢が入ってきますから、はい、日本人勝つのは本当に大変なんですけれども、やっぱり取らなくてはその先に進めませんね。そうですね、やっぱり今日本のプレーヤー、かなり中間層というか、かなりプレイヤーとして名前が出てくるプレイヤーが増えてきてるんですけども、はい、やっぱりそのオールジャパンとジャパンオープンという2つのタイトルを取った取らないというのはやっぱり大きなこう線引きになると思いますね、はい。まあ、2005年もタイトルは一応取ってはいるんですけれども、はい、なんといってもこの全日本ですよね。そうですね、まあ、最近国際経験も積んで一回りグレードアップしている感はあると思うんですけれども、はい、この選手の良さといったら何でしょうか。やっぱり安定して力を発揮できるっていうのが一番の強みだと思うんですけども、プレーも丁寧ですよね。そうですね、しかしここで9番に当てに行ったんでしょうか。ちょっと弱めでもいいポジションだったと思うんですけどね、まあ、こういう全日本のような大きな大会の場合、長い戦いになります。この予選での戦い方というのもモチベーション難しいですよね。そうですね、まあ、タイムスケジュールで試合が行われているんで、はい、自分の試合というのは、まあ、何時から、ね、見えるんですけど、それに合わせてやっぱり自分のコンディションを整えたりモチベーションを上げたりしなきゃいけないですからね。ジャパンオープンは本当にすごいスケジュールで行われますから、勢いがすごく大事になりますけれども、はい、全日本の場合はそのトータルでどう組み立てていくかという、そういう戦略も必要ですよね。そうですね、やっぱり日数的にも長い期間やりますから、はい、やっぱり一日一日の自分のこうスケジュールの作り方っていうのは非常に大事になりますね。今海外でもたくさん大きな試合が行われてますが、トレンドとしてはどっちが多いんですか。海外はもともとやはりタイムスケジュールでやる試合が多いですよね、まあ、日程的にも余裕を持ってやりますから、はい、ですからオールジャパンは国際トーナメントっていう意識を昔からまあ持って作られた試合ですから、はい、やっぱりその辺はそういう海外に一番近い試合だと思いますね、まあ、それだけに海外の選手も力を発揮しやすいのかもしれませんね。そうですね。さあ田中プロ、いきなりすごいポジショニング決めてきましたね、はい、やっぱり田中プロは今本当に一番こう乗ってるプロだと思いますね。この選手を形容する際、うまいという人がすごく多いんですよ、はい、やっぱりその技術の高さというのが一番の武器なんでしょうか。そうですね、やっぱり手玉のコントロールがうまいですから、京都の選手ということになりますよね、はい、京都のプレーヤーはもともとその手玉のこだわりがすごく強いという伝統があるようですけれども。そうですね、
やはり本当にこの今年ですね、2006年本当に注目のプロですよね。そこそこ優勝はあるんですけれども、やっぱり取りまくったという印象をつけていきたいですよね。そうですね、本当に今楽しみなプロですね。9番へのポジション少しいやらしくなりましたが、サイドに行くんでしょうか。丁寧にストロークを取ってサイドに決めました。第1ゲーム田中プロが取りました。その田中プロ第2ゲームのブレイクショット、かなり軽く割った印象がありますが。そうですね、コンディションがいいですからね。しかし3つポケットされて取り出しは2番です。2番の穴がないんですか。そうですね、やっぱ手玉を止めたかったんですけどね、蹴られますからね、はい、2番のそばには7、8とありますが、それをどう使ってくるのか。その7、8の裏に2番を入れに行ったんでしょうか。セーフティーをした田中プロ、2番見えてはいるようですね。そうですね、これは当然セーフティーを返す。8番に当てて7番で隠しました。まあ、今のも見てるとなるほどなという感じですが、決めるのも結構難しいですよね。そうですね、これはまあセーフティーとしてはもう完璧ですよね、はい、カラクッションで行かざるを得ません。近い方のチョークッションから行くのか。左ひねりですね、スピン効かせて当てに行きますね、はい、おっと、しかし2番に当てることはできなかった。ファールをしました。ファールはいけませんね。そうですね、ただ今、まあ、2番の右側に当てて、はい、2番がバタバタですかねの方向に走って、手玉は、抜けて手前の今ついた方に戻ってくるようなイメージで、はい、行ってますから、ただ当てに行くだけだったら難しくないんですけどね、だからまあ逆に言うと、ただ当てただけではもういい形になってますから、山本プロのセーフティーで7番8番トラブルも解消してますんで、逆に言うと、まあ、当てて難しい配置を残しに行った結果ファールしてしまったんで、まあ、これはしょうがないですね、はい、フリーボールからいい形ですと山本プロ本当にプレーが早い。もうこうなってくると一個一個の振りとかっていうよりはもうフィーリングでパッとつけちゃうんでしょうね。もうトラブルがなければ、トッププロたちっていうのは一つ一つを考えないですからね、あっという間に取り切りました。第2ゲーム山本プロが取りました。1対1の同点です。まあ、今のはやっぱりセーフティーのレベルの差というところで得点が変わりましたよね。そうですね、まあ、山本プロのセーフティーとしては、まあ、もうちょっと手玉が7番にくっついていれば完璧だったんですけども、まあ、十分ですよね、はい、やっぱり当てるのも難しいところから、ただ当てるだけだといい球が残るということで、まあ、はい、田中プロも勝負に行ったしというところですね、山本プロとしてはもうここで乗っていきたいところですね。コーナーボールの5番が入って取り出しは1番ですが、
見えていそうですね。見えてますね。見えてますね。ここでブレークランアウトが出せるんでしょうか。配置的には大きなトラブルはないようですが、まず距離を残した1番です。ここで練習するとぐっと勢い出てくるんでしょうけどね。そうですね。慎重に狙う1番。おっと2番に当たりましたが、これは大丈夫ですね。ちょっと薄かったですね。はい。今突き方としてはどうだったんですか。このコンディションがやっぱりこういいですからね、はい、ボールもラシャも新しいですから、やっぱりひねりを効かせてコントロールするっていうのは難しいですね。スリップが出てしまいますから、はい、そういう意味ではもう今の配置だったら当たってもいいんだっていう形で多分いってると思うんで、はい、そういう意味ではもう問題ないですよね、この形であれば。この4番で一呼吸を置きました。この4から6に出せればまあ問題ないだろうというところですが、ほぼストップショット。かなり厚い球になっていますが、まあ問題ないでしょうね。問題ないですね。これは直に引いてきますか。これを意識して一呼吸置きましたから、はい、スイスイ取っていきます。やっぱりリズムがいいと本人も調子上がっていくでしょうね。そうですね。それとやっぱり今特にまあ海外選手、海外の試合とかっていうことを考えていくと、やっぱり簡単な配置をいかに簡単に取るかって非常に大事になってきますからね、はい、9番ほぼまっすぐ入れました。素晴らしいブレークランアウト。2連取して2対11点、山本プロがリードしました。いや胸のすくような気持ちのいいブレークランアウトでした。やっぱり自分でリズムを作っていけるとブレークもリズムに乗っていけますからね、はい。この前のブレークでコーナーボールがストーンと入っていきましたから、まあ、あの要領でいくんでしょうね。そうですね。特に今こうオールジャパンでいうとコンディションいいですから、もうブレークも入りますからね、第4ゲーム。おっとしかしここでノーインです。当たりすごかったんですけどね。そうですね。ただどうでしょうか、1番が隠れているのか。当てることはできるんでしょうか。田中プロ、セーフティーですね。手玉を8番の裏あたりに持ってきます。これは厳しい。こういうボール1個 の転がりにこだわりたいショットってのは本当にうまいですよね。そうですね。まあ、先ほどセーフティーで切り返されたので、ここは逆にセーフティーで切り崩しに行ける配置で、はい、ここ山本プロも、まあ、当てるのはワンクッションで今狙ってますけど、はい、このラインがいいと思うんですけども、あとは当て加減ですよね。近いクッションから当てて、これはまた厳しい形が残ったんじゃないでしょうか。今の状況では素晴らしいですよね。そうですね。ただもうこれを狙ったというよりは、先ほどの田中プロのファールもありましたから、まあ、しっかり当てにいった感じですね。しかし1番、一
左側見えています。またここでセーフティーですが、4と5の間は通せそうもないでしょうか。しかし構えますね。そうですね、当てることはできるのか。いけるんですねこれ。ああ、しかし外しました。ギリギリあったんですね。攻めましたがミス。これで田中プロにいい形が回ったと。これただいけないんじゃないですかね。あ、球立ててますか。どうなんでしょうか。ひねりでいくんですかね。ははははは、少しカーブさせて、はい、ギリギリあるんですかね。ギリギリでしたね。入れました。これでいい形になりましたね、はい、もうちょっと転がると6番で隠れるところでしたが、これは大丈夫でしょう。かなり慎重ですね。配置としてはトラブルもないんですけども、はい、イメージ通りいければ本当に難しくない配置だと思うんですけども、非常にリスクが伴う今の3番へのポジションもそうなんですけども、はい、今のように4番に出したかったんで、なるべく3番を厚くしたかったんで、ははは、やっぱ走らせなきゃいけなかったですね。薄くなると手玉を動かさなきゃいけなくなりますから、はい、4枚のポジションが難しくなるんで、ただそれも走りすぎてしまうと隠れるというリスクもある中でコントロールしなきゃいけないということで、そういう部分では非常に丁寧にいってますね。徐々にボールが整理されてきて配置がすっきりしてきました。6番コンディションが、ラシャがですね、上に貼っている布ですね、はい、これが、長年ニッケのクロスを使ってるんですけど、はい、どんどんやっぱり良くなってきてるんですけども、改良されて、今ブリエっていうのを使ってるんですけども、これがまた、新品の時ってやっぱどうしてもスリップするんですね、で今もスリップはしてるんですけども、はい、昔はもっとスリップしてたんですね。ははは、それがやっぱりスリップが収まってきたん で、スリップするとすごく引き玉とか効いて、初心者にはいいんですけど、プロたちにとってはやっぱコントロールがしにくくなるんですね。強く引きたいときはプロたちって強く引くアクションを手玉にかけますから、という意味ではコントロール難しくなってる中、うまくコントロールしますよね。第4ゲーム田中プロが取りました。2対2の同点です。第5ゲーム田中プロのブレイクショット、もうどちらも入れ、あるいはポジションに関しては問題ない状況になってきましたよね。そうですね、ポイントはやはり序盤ということになるんでしょうか。今かなり抑えましたが、その結果ノーインに終わっています。このリスクが伴ってしまうと。そして1番も見えていますけれども、入れたい穴の前には6番がある。どうしますかね。これギリギリクッション際から、あ、キス、あ、セーフティーですね。セーフティーですね。もう一つ厳しくしたかったところですが、
クッションからしかなさそうですね。そうですね、直接はないですね。球をやや立てて、あ、直接あったんですね。直に当ててきまして、今一番あわや入りそうになりましたね。はい、まあ、今は入れに行ってないんで入ったら困るところですね。そうですね、この2人クラスだと序盤のセーフティー合戦非常に大事になってきます。そうですね、やっぱりセーフティー一発でもう流れが決まりますからね。このゲームの勝敗が決まるぐらいの、はい、ところになりますんで、この一番はジャンプでしょうか。ジャンプでどちらを狙うんでしょう。サイドに行くんじゃないですかね。で、まあ、厚めには当たるんで、はい、サイドに入らず、しかも田中プロにいい形を回してしまいました。17コンビでしょうか。まあ、山本プロとしては勝負でジャンプで行って入ればもちろん OK、まあ、厚くは当てる自信、技術的な自信はあるということで、はい、手玉は止まるだろう、はい、で外れた時に、まあ、1番がこちら今7番があるコーナーの方に向かいますから、まあ、隠れる可能性も高いんで勝負に行きましたね、うん、はい、ただ結果としてはちょっと山本プロにとっては悪い形、そうですね、田中プロにとってはもうラッキーな形になりましたから、うん、まあ、今完全に隠すのはかなり難しかったと思うんですけれども、その辺の持ってき方というのがやっぱり世界で勝てるかどうかという、まあ、境目になるんでしょうね。まあ、チョイスとしては非常に、はい、面白いチョイスですよね、うん、隠されてますから、ただ分けに行くってよりはジャンプの精度も今の、あの距離であれだけ正確に飛ばせる、ね、ということは自信もあったと思うん でクッションから行って7番が穴前にあったんで、はい、もしも変なセーフティーに行ったのに入ってしまったりとかっていうリスクもあったんで、うん、まあ、入れに行けるというチャンスにかけたんだわけですよね。どっちかって今の攻めた結果ですね、はい、まあ、数ある選択肢の中でどれを選ぶかというのは当然選手の個性もあるでしょうし、その状況もあるでしょうし、そうですね、まあ、その辺が見えてくるとビリヤードはもっと面白くなりますね。そうですね、まあ、その辺のやっぱりこう自分の流れを作りたいとかっていうことでいろんなことをやっぱりプロたちは自分のその技術の中からチョイスしていきますからね、はい、逆に田中プロはああいう山本プロが仕掛けたショットでミスをしてますから、はい、ここはもう確実に取らなきゃいけないところですね。今一瞬クッションに引っかかりましたが入ってくれましたね。そうですね、まあ、今のは当然新しいらしさっていう部分でもあるんですけども、そこまで許容範囲なのと、はい、球を突くの右ひねってますから、先玉が入る方向にスピンがかかってるんですね。ですから少々クッション触っても入る突き方をしてますね。なるほど、あれ同じ同点突く点を同じところをついても突き方を間違えると今の止まりますから、ね、ストップショットで9番にポジション。第5ゲーム、田中プロがセーフティーからものにしました。3対2。
田中プロは本当にステディーなプレーといいますかね、リズム崩しませんね。そうですね、やっぱり自分のリズム、ペースっていうのを非常にこう大事にプレーしてますよね。先ほどノーインでしたブレーク。第6ゲームちょっとパワー入れましたね。そうですね、ただパワー入れたというよりは手玉はしっかり止まる厚みが良かったですね。1、3、4と入って取り出しは2番です。2番が一番難しいですね。そうですね、こうただまあ田中プロですと入れてくるんじゃないですかね、はい。今カットに行ってミスをしたんでしょうか。そうですね、当たらなかったですね、はい、直接クッションの方から当たるような形になっちゃいましたね。しかし山本プロにも厳しい試練が残されています。手玉がクッションからもうちょっと離れていればね、美味しい球なんでしょうが、だここ思い切って球出しに行けるショットですから、はい、まあ、なかなかプレーしているときっていうのは難しいんですけど も, もうこれは難しいショットですからね、ある程度割り切っていかないと。割り切れると楽になりますね、はい。土手突きの2番、あ、そして手玉大丈夫でしょうか。スクラッチ、スクラッチはいけなかった。今やっぱり叩くような感じになりましたかね。どうしてもクッションに手玉が近いんで、はい、まあ、構えた時に先玉もやっぱり 見づらいですからね、フリーボールですと、まあ、当然取り切ってくるでしょう。スクラッチはいけませんでしたね。そうですね、ちょっと流れ悪いですね、はい。山本プロもやっぱり難しいショットなんで外したのはしょうがない、納得というか、はい、まあ、耐えられるんですけどね、やっぱそのスクラッチをしてしまうっていうところにやっぱりこう流れのなさを感じてしまいますよね。そうですね、これは振りが逆になってるんでしょうか。いや問題ないですね、です押していけば全く問題ないです、はい。押してワンクッション入れて、ネクストの8番も穴に近い。本当にリズムが一定ですね。そうですね、簡単な9番でも同じようなストロークでついてきますけれども、このリズムでつくからこそうまくいってるんでしょうね。ですからやっぱり最後手玉が9番を入れて手玉が止まるまでリズムを変えたくないというところですよね、はい。逆にタフさが要求される気もするんですけれども、ただリズムは揃えてますけども集中のオンオフはしてると思いますね、9番へは思ったように出ませんでしたが、一つ気持ちを入れ替えて構えに入りました。田中プロ3連取しました。4対2、2ゲームリード。どうしても月に恵まれない山本プロ、このまま
順調に田中プロがポイントを上げていくんでしょう。オールジャパンチャンピオンシップ2005男子予選、山本久志対田中正明。2点リードしている田中プロ、第7ゲームのブレーク。さっきブレーク D 当たりしてますからね、はい、やはり手玉止めてきますね。あの同じ厚みになってますね。でさっきよりちょっと力を抑えましたね。1と3が入って取り出しの2番コーナーポケットの近くにあります。これはいいんじゃないでしょうか。かなりブレイクランアウトの可能性が高そうですね。そうですね、これは問題ないでしょうね。ブレイクもかなり決まってきましたから、ほとんど山本プロにつかせずに勝ち上がる可能性も出てきますよね。そうですね、ただまあもう1回ぐらい流れの変わるところはあると思うんですけど、はい、山本プロはどう切り替えられるかだと思いますね。かなり頑張ってるんですけど、結果的にたまたま見えてしまったりとかスクラッチしてしまったりとか、もうちょっと自分の努力じゃ克服できないような流れがね今来てるような気がするんですけれどもね。あのゲーム自体がやっぱり田中プロのペースで進んでますよね、田中プロも今自分のリズムでつけてると思うんですけど、はい、やっぱりスタートの時からこの形には入れないですから、ただこれだけやっぱりどんどんいい形でついていくと、やっぱりもう自分のリズム自分の形になってきますから、やっぱりブレークでの ミスも少なくなりますし、はい、うん、ほとんどの球を簡単にして入れていきますよね。ここでブレークランアウトが出ました。4連取5対2。今のブレークランアウトが田中プロらしい、まあ、スタイルなんでしょうね。そうですね、まあ乗ってくればもうプロたちっていうのはもうこういうことになりますから、はい、第8ゲームです。続けることができるんでしょうか。一番が見えるか、大丈夫ですね。ブレイクでは8番が入っています。また来そうじゃないですか。そうですね、これもいい形になりましたね、はい、もう2番に対してどの振りをつけるというイメージをきっちり作りましたね。あのこの 1-2-3 が大事ですね、ワンクッション入れて、手玉のポジションは思ったようにいってないのでしょうか。表情を変えていましたが、台に乗り上げてちょっと薄くなったんですかね、はい、ここ9番当てずにポジション取りたいですね。そうですね、当ててひねってまあなんとか見えたと、まあ、薄くなったんでも当てに来ましたね、はい、ただ苦しいですよね。まあでも問題ないですね、これ隠れるのが嫌だったんですけど、ははははは
6番に隠れそうなところですが、はい、出てきましたんでここで立て直せるかどうか。これただ4番への加減ですね。はい、薄めで我慢でしょうか。そうですね、まあでもこのラインにこれ以上だと隠れるよっていうのを確認してるんですね。そうですね、まあ2番1から2へのポジションがやっぱりどうしても狭いところへで力の加減によってどんどん狭くなる方へ行きましたからね、すごく嫌な形になったんですけど、まあ、カバーしてますよね。6番があって少し構えにくいんでしょうか。切り返して狭い方に出してきました。右手が汗ばんでるんでしょうか。案外難しい形になってしまいましたからね。そうですね、ただ、まあ、タナプロにとってはそんなに難しいっていう意識はないでしょうね、はい、だ手玉がサイドポケットやだなっていう、向かっていくがスクラッチ、もう当然予測していたとは思うんですよ。吸い込まれていきました。あのライン一番行きやすいんですよね。ここは山本プロチャンスですね。今も完全に田中プロのミスですから、ね、はい、逆襲が見られるか。フリーボールから7番そして9番入れました。おいしい1点を取りました。5対3、2点差。これ本当に試合の流れ大きいですよね。そうですね、今田中プロは本当の少し同点が下がったんでしょうね。上がると手玉が遠くに行くし、下がるとスクラッチするしという難しいところなんですけれどもね。多分あんまり遠くになるのは嫌がってないはずなんですよね、山本プロのブレーク。しかし無情にもノーイン。これは本人もびっくりといった感じのノーインでした。せっかくのチャンスですよ。そうですね、ただ田中プロが入ってたのと反対上がりもありましたよね、この辺の判断も難しいところなんですけれどもね。そうですね、第3ゲームで山本プロがブレイクしたときはそこから入ってますからね、はい、しかも1番通っています。田中プロはもうさっきのミスは忘れることができたような雰囲気ですね。そうですね、まあ、あれを一番いけないのはあれを引きずることだということはもう分かってますからね、逆に相手がノーインで本当にラッキーだったという感じで、まあ、一気に行く可能性ありますよね。ただ3番へのポジションには注文がついていました。難しい形で我慢しています。ここをしのげるか。左上あるんでしょうか。先に4番に当たってしまいそうな気もしますが大丈夫か。左はないと思いますね。
右上でしょうか。入れました。今柔らかいタッチなんですが球を効かしてましたね。そうですね。4番ワンクッション入れて、問題のレール際の球、うまくポジションも出してもう問題ないか。キュンとひねりを加えて押す球が得意なんですね。そうですね。ああいう細かい球をそんなに長く出してないように見えるんですけどタッチが長いって、しっかりいい動点をついている。だから先球もぶれないんですね。ですね。第9ゲーム田中プロが取りました。6-3ダブルスコアとなっています。このまま田中プロが逃げ切るんでしょうか。勝利まであと3点です。現在6-3田中プロがリードを取っています。第10ゲーム田中プロも30段に入ってこれから数年がすごく大事になると思うんですけれども、はい、もうこの辺で一つ世界がびっくりするようなタイトル欲しいですね。そうですね。技術とかハートという部分では十分もう世界戦えるプレイヤーだと思いますけどね。これから日本代表とか日本から選出される選手ということで機会も増えるでしょうし増えなきゃいけませんよね、はい、そうですね。そういった中で技術的にはご覧のように本当に高いものを持っています。そうですね。ひねりも多用するんですけども、はい、球がやっぱ上下にぶれないんで、安定してひねりを使うことができますよね。だやはり海外でコンディション悪いところに行くと特にやっぱひねりが使えないと、はい、ポジションができない場合がありますから。はい、日本で戦ってるうちはいいんですけどね、コンディションいいですからそんなにスピンは必要性はないんですけど、そういう意味では期待できると見ていいでしょうね。そうですね。非常に楽しみだと思いますね。第10ゲームブレイク後見えなかったのでシュートアウトしましたが見えないところにシュートアウトしましたね。ワンクッションでいいイメージをもう作ってあったんですけどもう少しこれはもうパスされるのを見越して自分で言ってますね、仕掛けてますよね。よっぽどイメージがいいんでしょうね。これ入らなくても隠れるという形ですよね。薄く当たってこれはでもイメージと全然違いましたね。はい、いくらなんでもシュートアウト厳しすぎたんでしょうか。ワンクッションで、前クッション気味になってですね、はい、左下のコーナーですね、構えた位置から見ると、はいはい、今の左下のコーナーに狙っていって手玉は4番の方へドロッと出ていくイメージですよね。で力加減としては、9番が効いてくる
形でやっぱりイメージがいいんでそういう仕掛けができますよね。だ形としてイメージとしては良かったんですけどショットとしてはこれ、まあ、ミスですからね。そうですね。今乗ってる田中プロとしたら これぐらいのミスしか出ませんから、山本プロはここきっちり隠して、あ、隠れないですね。まあ、これが流れを持ってるものと持ってないものの差ということになると思うんですが、そうですね、流れを持ってるイコールやっぱりついてる時間が長いですから、はい、フィーリングも合いますよね。待たされてるとフィーリングがやっぱ合わないですね。で手玉の動きとか突き方ストロークが自分と似てるプレーヤーだったら見てるだけでもある程度フィーリングを維持できるんですけど、はい、やっぱそこにギャップがあると合わせづらいですよね。そうですね、まあ、かなり違いますからね2人とも。そうですね、リズムとしてはそんなに近いものがあると思うんですけどね、やっぱ手玉をつく範囲が全然違いますしね、はい、ショットのストロークが違いますから。そうですね、しかし田中プロがポロポロと、まあ、ミスと言っていいでしょうか。そうですね、このゲームでセーフティーのが決まってないですね、はい、ここにつけ込みたい山本プロ。これいいですね、いい間を開けてますよね、はい、じっくり来てますよね。そうですね、こういう間っていうのはやっぱり大事ですよね。今やっぱ全体的にこうプレースタイルというかプレーを早く早くという風潮はあるんですけど、はい、もちろんイージーを早くつくのは大事なことなんですけども、流れを変えたい時っていうのはそのためにまあタイムアウトのルールであったりありますからね、目いっぱい今時間使っていいところだと思いますね。入れて狭い4番にもポジション出しました。これも山本プロのイメージとはもうポジション違うんですよね、まっすぐになってますから、はい、5番へのポジションが難しい。これ乗ってる時だったら何でもないんですけど、ね、今やっぱりショットのタイミングとかイメージっていうのが湧いてないですから、今もいい間を取りまして、はい、ここ丁寧にいって正解だと思いますね。こうしてついているうちに徐々に自分の感覚を取り戻していって、まあ、本来のスピードに戻ってくるんでしょう。そうですね、これ僕らはこう試合を横から見てて言ってるのは簡単なんですけど、やっぱりプレーしながらそれを意識してやるのって非常に難しくて、はい、 そうですね、でそれと意識してやっていたんでは、リズムってやっぱ取り戻せないですね、うん、逆にもう体がやっぱりこれも反応する、まあ、これが試合経験になっていると思うんですけども、こういう時に自然にやっぱ間を取っているっていうのが大事ですよね、トップ同士の戦いになってきたらやっぱり一つ一つ考えながらプレーしているレベルでは多分戦えないと思うんですね、はい、こういうところ もう体が勝手にこう拒否する、早くつくことを拒否するぐらいまでやっぱりこう自分で自分のプレースタイルというのを作り上げていくっていうのがこれからトッププレーヤーたちが求められることだと思いますね、まあ、こういうことは自分の練習しているフィールドでは身につかないわけですからね。そうですね、練習で考え、もちろん練習中は考えながらそういうリズムを作ったりっていうのはやっていかなきゃいけないんですけど、はい、試合の時にそれをここはこうだからって考えてては多分それはもう本当の意味でこう乗ってくることにはならないと思います。しかし徐々に自分のペース取り戻したようです。山本プロ4点目を取りました。6対4、だんだん合っていきましたね。最後の9枚の出しも素晴らしかったですね。とはブレイクですね、はい、こう山本プロ反対側からいきますかね。第11ゲーム、変えてきましたね。やはり田中プロが入れている方、はい、右サイドから割ってきます。あとは厚みですね。田中プロまっすぐより気持ち右に当ててますからね。反対に当たりましたけど入りましたね。入りました。今サイドに入りましたね。1番がサイドに入りました。ただ2番が9番の影に入ってしまったようで、かすかには見えてるようですが、
今ブレークで一番に当てた厚みは田中プロが当ててるのと反対側に当たってるんですけどね、まあ、微妙なとこですけどね。そうですね。これは1回セーフティーでしのぐ形になりますか。そうですね、ここはもう1回我慢ですね。ただスコア空いてますから、ただここきっちり取ればまだ十分射程範囲内ですから。このゲームを取れば1点差ですからね。攻めたんでしょうか、まあ、攻めながらという。アンドセーフですね、はい、これはナイスショット。ただ2番が穴の近くに行ってしまいました。クッションから行きますか。そうですね、これギリギリ厚みもありそうなんですけど、マイクションからで行くとこれ入れに行くとファールする可能性が非常に高いです ね、 ですね。ただこれセーフティーに行くにしてもスクラッチ怖いですから、はい、入れました。ナイスですね、素晴らしい。もう入れに行って入ったという感じですもんね。そうですね、しかも今下ついていってるんですよね。詰めるような形で入れに行ったわけですよね。でピンポイントで厚みにワンクッションで当てってますね、今のも完璧ですね。一発で自分の形に持ってきました。そして4番へのポジションも大丈夫でしょう。ちょっと厚めから入りましたけどね、はい、その分弱くなりましたけど、まあ、こういう先ほどのカラクションのような勝負の球当然出てくると思うんですが、これが決まるかどうかが大きいタイトル手にするかどうかに大きくかかってきますよね。そうですね、ですからやっぱりそこの判断と、はい、そこのワンショットの集中力ですね、今こう山本プロがいい感じになってきたところですよね、リズムを取り戻せそうな感じになったところを一発で切りましたね、はい、でスッとその前のリズムでしっかりつけてますから。こうして見てますとビリヤードはやっぱり自分のリズムをどちらが取れるかというそのリズムの奪い合いでもありますね。そうですね、やっぱりペースの取り合いっていうのはあると思いますね。本当言葉で言えば、まあ、自分の回ってきた時に自分のプレーをするだけで自分がプレーしている時に相手に何かされることっていうのはないわけですけども、はい、それがすごく難しいですよね。分かっていてもよそ行きになったり相手に合わせたり。そうですね、やっぱりなかなかそれができない、もちろん人間がやることですから、はい、それが難しいということと、まあ、ブレークという大きな流れが変わる、まあ、必ずゲームに1回あるわけですから、それを含めて支配するというのは本当に難しいですね。そうですね、1番から引いてきて狙うは9番。しっかりと9番を入れました。第11ゲーム田中プロが取りました。7対4、勝利まであと2点です。やはりペースを取った田中プロ、このまま逃げ切るんでしょうか。第11ゲームを終えて7対4です。田中プロがリードを取っています。勝利まであと2点。
まあ、仕方ないことですが予選のレース2ない短い感じしますね。そうですね、もう序盤にペースを取らないとあっという間に相手が上がってしまう可能性があります。手玉に引きがかかったんでしょうか。しかし2番が進路を邪魔してこの位置に止まっています。さっきも反対側に当たりましたね、ブレークが、はあはあ、ただ1番も見えていますし、これは取り切ってリーチをかけたいところ。3番へのポジションにあえて言えば注文がついていると。これ1番フリーどうなんですかね。あ、まっすぐなんですかね。どうなんですか、少し振れますかね、はい、ただこの距離で激しく振るのは怖いですよね。そうですね、限界がありますよね、あ、もうこれで我慢という感じでしょうか。今のがもう限界でしょうね、ただ当然2番へは薄くなってここから3倍のポジションが一番、まあ、鍵を握ると思いますからね。そうですね、力加減という大きな要素も加わってきます。9番に当たるところさえかわせればイメージ通り出てくると思いますけどね、はい、安全な方に出しに行きましたか。そうですね、今の方向にもちろん出しに行くんですけど若干前へ手玉をが出ちゃいましたね、はい、相当薄かったんで。でもこの3番を入れれば何とかカバーできそうですよね。そうですね、もう1番か2番がもう絶対薄くなるというイメージはできてますから、はい、ここは、まあ、ある程度カバーしていくところでしょうね。危ないですけどね。ポケットが拾ってくれて、逆にこういうショットの方が危険性感じるんですけどね。そうですね、ただまあ、あ、今切り替えてましたね。もう小判はもう一回薄くなるイメージで変に出しに行くよりはこうしっかり入れた方がいいですね。あっと、まあ、やはりやってしまいましたね。なんかこう悪い流れがどんどん来てましたもんね。ちょっとストローク変えましたよね、手玉が出やすい、はい、軽いショットっていうかね。そうですね、弾くというのは言い過ぎかもしれませんが、そうですね、弾くまでは言ってないですけども、1番を入れるときに今みたいなストロークをして、もうちょっと手玉を出しに行く場合があるんですけども、どうしても先玉の方向性っていうのがずれやすいですから、はい、今のもクッションからやっぱ気持ち出てほしいという分だけ軽くなりましたね、はい、でもラッキーなことに4番が渋い位置に行っています。山本プロこれどうするんでしょうか。守るのか、守りに行きましたが、もう今のはしょうがないでしょうね。これ、いや、ナイスですよ、隠れてますね。これやっぱりついてないですからフィーリングない中でのセーフティーっていうのはすごく難しいんですけども、これナイスですね。薄く当てられるのか。セーフティーを返していきます。手玉を回してきて、見えてるんですか。どうですかね、ちょっと角度的にはわからないんですけど、ありそうですね、
表情を見てますといけるけどなっていう感じですかね。これギリギリ当てたらタンクッションの方へ行くんじゃないですかね。あー入れて、さあそして5番へ、これナイスですね。あの状況でよく入れましたよ。もうギリギリのとこなんでちょっと弾かせるというか手玉と先玉が当たった瞬間に割れるっていうんですかね、こう分離角が出やすい突き方をしてるんですね、ああしかし5番でミス、今ちょっと我慢しきれなくて球が出ちゃったような感じがありましたけれども、やっぱ9番があって球がちょっと立ってるんで球が上下にぶれましたね。でもまたぴったりと先玉がタンクションにくっついています。リードしているとはいえあまりチャレンジもしづらい状況ですよね。そうですね、これはまあただ守るのも難しいですからね。行きますかね、縦バンク、これ引っ掛けていくんじゃないですかね。あはあ、まあバンクですね。セーフティーね、なるほど、まあ、できれば7番で隠れてほしかったんでしょうが、まあ、これでも相当きついセーフティーと。そうですね、残ってるボールも少ないから隠すのはかなり難しいですね。そうですね、これ11ゲーム先取りだったらバンク気味に行って力加減で薄い遠いっていう配置を残しに行くというのも考えられたと思うんですけど、やっぱここは9ゲーム先よりもショートゲームですからね、はい、固く行きましたね。だこれ見えてれば山本プロは流れを変えるチャンスですけどね、現在得点は7対4です。3点ビハインドの山本プロ、攻めるんでしょうか。なかなかこう決まらないという感じで構え直しました。縦バンクに行きながらという感じですが、大きく違いましたね。まあ、今勝負に行きましたよね。だもうちょっと外れてもクッション際に止めたかったですけどね、これぐらい浮いているとポケットも十分可能で、とはいえこの流れの展開の中でサクッと入りますかね。逆にここ引きずられてるようでは田中プロ、はい、このやっぱりまずいですよね。ここはしっかりと、入れました。やっぱこの辺さすがですよね。今よくあるパターンとしてはズルズルになってしまうと。そうですね、お互いに集中力やっぱりちょっと入りきってない状態、っていうのになる可能性のあるショットですよね、今のは。自分のプレーで吹っ切ってまた自分のいい状態に持ってこようという田中プロ、しっかりと入れて
もう本来のプレーに立ち直ったと見ていいでしょうか。そうですね。手玉がたくさん走りますが、8番からのポジショニング。手玉がクッションにくっつきそうになって、いつもよりチョークをたくさん塗っていますね。こういう9番嫌ですね。そうですね、まあ今の田中プロの状態だと問題ないでしょうね。構えに入りました。土手突き、ゆっくりと入れました。8点目を取った田中プロ、8対4、勝利まであと1点です。まあ、結局自分で流れを引き戻してますよね。そうですね。この前の第12ゲームでちょっと悪い方に引きずられそうになりましたが、最後はすっきり勝ち上がるんでしょうか。リーチをかけた田中プロ、第13ゲーム。やはり右側から割ってきます。1、2と入りました。取り出しの3番は今回っているボール、これはいいんじゃないでしょうか。ああ、ブレークもイメージ通りですね。はい、台を一周して最初の3つですね。最初の3つをクリアすればもう全く問題ないですね。まずは3から4ですけれども、手玉を大きく動かすことになりますかね。押すだけでも出ますしね、はい、どっちを選ぶかですね。ワンクッション、これ一番いいところですね、はい、あとはこの加減ですね。今のところからコーナーが通ってるんであればもうこれは問題ないですね、はい、もうできた形になりましたね。もう今の1球が一番のポイントだったんですね。そうですね。あとはあの5番はコーナーに行けてますから、はい、ちょっとコーナーが難しいようだと、5と6の間が狭いようだとサイドに行くとなるとやっぱりポジション難しかったんですけどね、はい、これでもうすっきりしました、はい。5番コーナーへ。もうあとはミスをなくしてという感じですが、それは一番本人が意識している部分でしょう。柔らかく引いて7番に振りをつけました。ほぼ勝利は確実でしょうか。8番ゲームボール、
9番に構えた田中プロ、決めました。9対4、田中プロが山本プロを下しています。磯野さん、この試合の感想はいかがですか？そうですね、やっぱ終始田中プロがリズムを、はい、取ってたなという、ペースを、持ってたなと思いますね。ポイントとなったのはまずブレイクショットだと思うんですけれども、はい、その辺いかがですか？やっぱり山本プロには山本プロのブレイクのスタイルがもちろんあるんですけども、はい、やっぱ中盤田中プロが練習した時のブレイク、同じところから同じ当て方をしてたんですよね。あそこの勝負でいけたらどうだったのかなというのはもちろん結果論ですけどね、はい、そこのところっていうのは一つ、あるのかな。このコンディションであるとこれからはやっぱり相手がブレイクしているときもやっぱりどういうブレイクをしているかっていうのはやっぱ目が離せないのかなと思いますね。単にどっち側から割ってるだけじゃなくてどの辺に当ててるとか、はい、同点はどの辺だとか、はい、その辺まで厳しく見た方がいいかもしれませんね。そうですね。もう一つこの試合ではセーフティーというのがすごくポイントになったと思うんですよ。そうですね、山本プロのセーフティーも別に悪くはなかったと思います、はい、お互いトッププロのいいセーフティー合戦も見れたと思いますし、ただ、全体的に流れとしてやっぱ田中プロの方がいい流れを掴んでたなと思いますね。セーフティーのクオリティはそれほど差がなかったと思うんですけれども、はい、例えばワンクッションでドーンと入れた球が田中プロにはあったりとか、はい、その攻めと守りの切り替えの部分ですね、その辺すごく田中プロうまくいっていたように思うんですけれども、はい、1回一番最初に空振りしてるんですよね、はいはい、そこからの修正を掴んだのはやっぱり数ボールを入れたということでやっぱフィーリングを掴んだのが大きかったと思いますね。山本プロは結局自分のペースをほとんど取ることなく終わってしまった感がありましたけれども、そうですね、もうちょっと長い試合だったらまた分からなかったかなという気もしますけれどもね、はい、やっぱりレース2イレブンとかないんだと序盤の攻防というのはすごく大事になってくるんだなと思いましたね。そうですね、あとやっぱペースの掴み方っていうのは本当に重要だなと思いますね。ぜひこの2人で日本のレベルをもっともっと上げてってもらいたいですね。そうですね。お送りしたのは実況私石崎一樹、そしてコメンテーターは磯本美穂さんでした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。最後の方は山本さんがね、5番はやらないと思ってたんで、ちょっとあれでちょっと開き直れた部分があったんで、それで勝てたかなというと今のがね、とりあえずシングルに残る一番大事なところやったんで、とりあえず嬉しいですね。とりあえず30に残れたんがね、良かったんで、これからですね、勝負。